過ぎたやつはね、あれ必要やったらねまあ何でも入れたらわざわざすんませんねやってもうて助かるわ。俺はもともとでも磨こ湯だからさ、絶対なるね、焦げ付きよりがね、結構下がるの。これぐらいで溶かした方があんまり溶けすぎたらこれ、スプリングがきついんですよ今やっと設定が。ちょっと喋っとってとあれやから溶けすぎたから身が溶けてないやつはきれいけどね、溶けすぎたやつは白いね。あの板あるよ、骨落とす板。あるけど。ああ、出てないか。あ、取ったんですか。ああ、あれやったら向こうの飛んでしまうでしょ。
あれ。あ、これは開き用ね。これが開き用です。はい、下ベルトが。ああ。